どうもピオキングです。今日はいろんなコースやっていきたいと思います。でまず始めるコース、インサイドザクロックということで、時計の内部ということでしょうか。まあこのタイトルとサムネから察するに、おそらく反射神経コースだと思うんだよね。そこで私の出番っていうわけですよ。反射神経といったらこのピオキング、そんなに得意じゃないんですよ嘘でもいいから得意って言えって話だよな。まあでも嘘は良くない。それじゃあやっていくね。クリア率は 0.97%。 いや僕ね、反射神経コースめっちゃ好きなんだけど、なぜか反射神経コースってクリア率が 3% 前後が多いんだよな。で今回クリア率 1% 切ってたでしょ。だからめちゃめちゃ難しいんじゃねえかなと期待してるんだけど、まあ極端にねクリア率が低い反射神経コースって所詮は覚えゲーになってくるのかなと思うんですけどね。で今のところ時計イメージしてたね。でこれも時計イメージかな。なんかそんな感じだね。これはファイアーバーをどんどん避けながら進んでいけっていう感じか。まあでもそんなに難しくないんじゃない。ほらほらほら、もっと早く来てもいいよ。むしろその長身だけじゃなく秒針までつけていいね。さあここで中間ポイントで、こっから右に、あっあっあっ、いけ、あー熱いねこのコース。いや楽しいね。この追いかけられる感じがマジでたまんないね。スリル満点でワクワクとドキドキと胸胸が止まんないぜ。さあ土管に入る。そしてこれさ、反射神経コースっぽくなかったわ。多分だけど時計の形をした障害物をどんどん越えていけっていう感じなんじゃないかな。これは全然余裕で間に合う。オッケーオッケー。もうちょっと難しいの来てもいいよ。これは上のパンを叩けてくるから、そして右下に、うわー、こんな青星のってこと、あっあっ、いやいい、すごくいいよ。どんどん難しくなってきてるっていうのがたまんないね。じゃあ次はこのオンオフをしっかりとして左上を抜けていこうか。これ次は土管かどうか。どうだね、土管の方がちょっとさ入るのが遅いから、これ中間ポイント。え、今のキノコいるの？で、どうなの？キノコ様、僕を助けてよ。いやー、最初にキノコがもらえるってことは、このキノコ必要になってくるんじゃねえかな。それとも一回当たっていいみたいな感じ、多分どっちかだと思うんだけど、こっからどういく。え、あ、このオンオフしろってことか。あのブロックを壊すためにキノコが必要だったんだね。でこれは2周しなきゃいけないみたいな。いやこれ間に合うかな。いや結構余裕があるな。で次どっち、この、あー、危ない、これブランコ。いやこっちの方が全然楽勝なんじゃない。さっきのキノコの方が全然難しい。そして次は、おちっさこれ逆にどうやってやられんの。上から降ってくるとかそんな感じなんかな。え、行くところなくない。これ土管に戻るわけでもない。このパウ叩いてみようか。あ、叩けないわマジで意味わかんないんだけど、このパウ叩か、やったなるほどね、そこにゴールを隠してんのか。別に見せてもよくないかなそこいやでもすごく楽しいコースでした。どうもありがとうございます。はい、それじゃあ次のコースはこのコース、ワンスネーク、ツースネーク、ブルースネークということで、このコースね、スネークブロックとともに進めみたいなコースなんじゃないかな。いや、スネブロ大ファンの僕からしたらたまんないコースだね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.45%。 そんでさ、今外雷がめっちゃ鳴ってんのよ。でイヤホンしながら実況してるんだけど、雷が落ちてきた時にイヤホンを通じて電気が耳に流れてこないかなみたいな、めちゃめちゃ心配なんだよね。これバグマはこっち来ないなんか腹立つなこの家畜。豚はそこでおとなしくしとけ。じゃあこっから開始っていう感じだと思うんだけど、あ、このスネークブロックに乗った、すげー、分かった分かった、コインの通りに行けば簡単に攻略ができると思うよ。ここもバニーに乗ってコインの通りにジャンプだいや違うんだって、めちゃめちゃコスパ悪いコースを選んだかもしんない。クリア率が 1.5% ぐらいだったから全然楽勝でクリアできるだろうと思ってたんだけど、マリオメーカー約5000時間した僕が言ってるね、このコースは危険だと。スネブロはどこだ、動くな。ここは砲台の上に乗って何もしない。もうコイン以外は信用しないでおこう。さっき自分で言ったばっかりだろ、コインだけを信用してればいけるって。もうコイン以外は見ないようにする。じゃあここもコインの通り行って、次は上にあんない、あのコインの通り行けばいいのか、ここだ、早くこんか。落ち着け、スネークブロックも忙しいんだ、そんだけ時間に猶予があるってことだろ。だから一旦ここで落ち着こうか。落ち着きすぎや。チュルルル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 、猫が好きなのはチュルルルチュルル。みんな僕が今ふざけてるって思ってるでしょなんか噛んじゃねえブラパンには噛まれちゃった。そろそろ真面目にやります。つまんない話はここで終わりさ。リフトに乗る放題、そして右にジャンプすればスネブロン届くんだ。で次のコインはどこだ、コインはどこだ、僕を示してくれ。
ちょっとさ、一回無言でやってみていい？ピオキングさん一回無言でやってみてくださいってあるんだよね。どんだけうまいんですかみたいな。だからちょっと無言でやってみるわ。どんだけ僕がうまいか見せてあげよう。さっさと黙れ。よし戻ってきた。ここに来るまでめちゃめちゃ精一杯だよ。そしてここもコインの通りに行く。これは左右、そして次は左からの、うん、コインはどこだ。左だ、こっちだ。なかなかいいところまで行ってる。で中間は、中間まだないの？このコース中間ない感じですか？コインを通りにどんどん上に行こうか。え、これスネークブロック来る？あぶね、ちょっと動かった。中間遅れ、ゴールじゃねえか。やったいやこういうコースってあんまり見ないよね。スネークブロックをどんどん乗り継いでいけみたいな。めちゃめちゃ楽しかった。これぜひおすすめですね。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースはトロールコース1の1グレイチフリーカオスレベルということで、これねぜひやってくださいってツイッターで送ってきてもらったんだけど、なんとあのトロール制作者で有名なワゴンさんのコースを参考にして作った1の1なんだよね。以前ワゴンさんの1の1はやったことあると思うんだけど、バグりすぎて、そしてクオリティも高くてめちゃめちゃすごかったんだよね。それを参考にしてるってすげえ面白そうじゃない？それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.00% でね、失礼かもしんないけどツイッターで聞いたんだよね、ワゴンさんの1の1と全く同じじゃないよねって。そしたら違いますって来てたから安心だね。さあ開幕とギャリコー。え、なになに、何もないところからクリボーが生まれてくるとか、理不尽にも程があるでしょこれは。それはわかるか。いや面白いね、このコース過去一理不尽なコースかもしんない。キノコとかあんのかな。なんだそれ。もうこうなるね、全部のハテナブロック叩いてみたいね。右のハテナは、やべえよみんな、この画面から全然進めねえよ。じゃあ上から行こうか。バグりすぎだろ。この1の1をモチーフにしてるこのブロックのところで何回やられたかわかんないね。じゃあここでジャンプしてかわしていく。オッケー、ここ隠しブロックはないみたいだ。これ30コイン取ったらやられるとかそういうこともないみたいだね。一個一個調べてみようかこの土管。まあ罠っていうことはわかってるんだけど。もうやめていい？もう怖いよ、こっから進むのが。このコースはもうマリオと思わない方がいいね。別ゲーだこのコースは。なんだお前は、やめろやめろ。僕は今何をやってるんだろう。マリオやってる感覚が全くないね。3つ目の土管は、3つ目の土管何もない。4つ目の土管絶対何かある罠が。分かってて行くんだからな、こっちが罠って分かってて行ってるんだからな僕は。いやでもさ、ここ右を失敗したら抜けれそうじゃなかった。一旦右を失敗してみようか。そして上は、あ、隠しブロックないんだな。あ、あ、いや、これいけるか。とかにありませんね。制作者さん見てますか？認定します、このコースは過去一バグったトロールコースの1の1だね。ここは一気アップ、あったね。そしてここ砲台が来るんじゃない？ワゴンさんのコース砲台来たもんな。いや来るのか。でしょうね。ちゃんとワゴンさんのコースでリスペクトしてるところがまたいいな。じゃあここで砲台をかわしていく。砲台をかわすって何？絶対使わねえだろ普通の人はさ、そんな言葉。じゃあ上から行ってみる。上は多分ねすり抜けると思うんだよな、ここブロックが。ほらね、やっぱり勝ちブロックあるね。こんなに先に進むのが怖い1の1初めてしたかもしんない。絶対この時計を蹴ったら跳ね返ってくるでしょう、分かってんだ。だからこの場所で待機しておこうか。ほらね、そんな簡単に罠に引っかかると思うな。上等じゃねえか、瞬間移動でも何でも来るがいいぜ。あ、なんか今度はさ跳ね返んなかったの、あの時計。え、ここら辺なんかあるじゃない。それやめようぜ。いやおかしいよね、さっき蹴って跳ね返らなかったんだけど今回は跳ね返る。違いがよくわかんねえな。アイテム欲しい、マジで。一旦こいつ蹴っておこうか。アイテムはない。右は居酒屋だけ、そんなのは引っかからねえよ。これは鬼物フューチャリング派だ。上のハテナも叩く。ここまで来たら叩くしかねえよな。何があるんだこのハテナ。もっとさ、来る来る来るっていうの欲しいんだけど、もう罠が急すぎてね何も反応できないの。これは上のハテナブロックって怪しいね。叩いた瞬間すぐ左に逃げようか。右のハテナブロックは叩いてみるよ。叩いた瞬間すぐ左に逃げる。何もないの。こういう時に会ってくれたら嬉しいんだけど。これ絶対に下に落ちるよ、見てて。ほっ思ってたの違う。下まで落とせよ。もういいだろう制作者さん、もう終わりにしようや。ここ右に砲台が出てくるのが分かってる。だから上からジャンプしていけばいいっていうのは確かワゴンさんのコースで学んだんだ。だからこっからジャンプ。いたか。
このコースを見て楽しんでる人いないだろうね。やってみてくれよ。頭がどうにかなっちまいそうだぜ。じゃあ上を進化して大丈夫。そんなにピンポイントなの。右まで行ったら一旦落ち着こう。ここで上をシッパーでブラッパー出すでしょ。隠しブロックないみたいだね。ここら辺はないね。だから右にジャンプしていい。あのドアはなんだ。もう一回出てきたね、あの砲台。これ入ってってみる。いやどうなんだろう。やばい予感しかして。頼む、何もないで。いい加減にせんか。ではもうガール使ったら、いや見てて。集中しろ、もうすぐゴールなんだ。このパックを避けさえすればもうゴールが近いでねえの。この中入れるのかな。一旦右行ってみようか。いやピッコ今だろ。あのピッコやりすぎだろ。絶対下に落ちるか、カツブロックに積まれるパターンばい。じゃあこの動画入れるじゃねえか。やっちまったか。いろいろやっちまってんだ。右のピンコイン取りたいけど、あそこに入ったら絶対やられる予感しかしない。取った瞬間すぐ左に行こうか。取った瞬間すぐ左に行ったらここのピンコイン取れるはず。取った瞬間すぐ左。もう絶対ゴールする。このピンコインは無視だね。土管も入れない。絶対なんかしてくれるだろう。この階段上から何か降ってくるとかさ、ゆっくり行った方がいいんじゃない。おぶねえ。長って長ったよ。そしてこれ上から行く下から行く、どっちがいいんだろうな。隠しブロックはなさそうだな。お前は城で引きこもったろ。もう考えるな。上か下かすぐどっちか行こう。上に行こうか。下は怪しすぎる。こっちが正解だ。なんか叫んだらすっきりしましたね。でこれゴールさせてくれると思うしだから、絶対させてくれないような予感がするんだよ。隠しブロックないよ。え、普通にゴールさせて。んー邪魔。さあ皆様、ゴールのお時間ですよ。ここで4つぐらい出しておいて、こっからジャンプすればゴールができるんだ。やったいや理不尽すぎるコースだったけど、こんなにまぐり散らかしてるコースってめったに見れないから斬新でしたね。コース提供ありがとうございました。こんなふざけたコースに目が止まるのって僕だけだろうな、マリオメーカーやってる人の中で。いやこれさ、僕が昔オープニングで出したコースとめっちゃ似てない？ゴールは目の前27、ベルコンバネって書いてるんだけど、ちょっとやってっていいから。まあクリアするかわかんないんだけど、クリア率は 1.88%。 まあ正直ね、死に耐久みたいな匂いがめっちゃするねこれ。もうすげえめちゃめちゃじゃん。これ簡単にゴールできるんじゃない？あ、ここゴールできないのか。じゃあ右上でしかゴールできないみたいな。全然操作できない。頼む、残り時間3秒しかねえだ。右上か、ここに行けばいいのか。全然いけねえよ。上ちょっと開いてるような気がするから、あそこなんかゴールできそうな予感がするんだよな。だからここ、困っちゃった。一番上無理かもしんない。なんかね、入れそうで入れないんだよな。だからてっぺんに行ってみようか。てっぺんに行けることができれば右からゴールができますよみたいな、多分そういうコースなんじゃないかな。なかなかいい調子できてるね。でこっから左を失敗、そしたらゴールができる。頼む、やったただの運ゲー。どうもありがとうございます。さあ次はこれで最後にしようか。一発マリオシャープ13ということで、サムネを見る感じ階段上にパックンとハリが設置されてて、そっからパウとピーがあるんだけど、これどういうコースなんだろうね。全く想像がつかないわ。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 2.47%。 まあクリア率 2.5% ぐらいだったらそんなに難しくはないと思うんだけど、で P スイッチを全て11回押してからゴールか。ってことはこの P スイッチを全部押さなきゃいけないと思うんだけど、え、めちゃめちゃ揺れてないこの P スイッチ。なんかちょっと喉もおかしいんだけど、このピースイッチ一個一個踏んでってみようか。いや無理じゃん、これ踏めるの？こっから時間は結構余裕あるから下から踏んでってみようか。下から一個ずつ踏んでったら、今ピースイッチ消されなかった？え、ピースイッチ足りる？これあと4つ。あ、足りるね。あ、これ踏めたよ。踏めたよじゃねえのよ。どうやって戻るかも考えなきゃいけないんだね。めちゃめちゃ下から早く踏んでってみようか。これ速さが重要になってくるんじゃない？そうしないと B スイッチが出せ出せ。もう下からはやめだ。上から踏んでってみようか。この B スイッチを階段のように踏んでいく。そしたら、いやめっちゃいい感じじゃん。そしてこの B スイッチを踏んで戻ることができたらいけると思った。やった最後の PG
ちゃんちょっと上手くなかった。いやこのコースのアイディアすごい斬新で楽しかったね。どうもありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。